この後はウルトラマンコスモス。3回目だよ。何回見りゃ気が済むんだよ君は。いいじゃないですか、仲間の幸せは僕らの幸せです。だよ、土屋さん。吉井さん、相変わらずお綺麗ですね。そうかな、照れるな。らしいっすよ。いいな、ラブラブ。正直、人の幸せを目の当たりにしたくないわね。まあ、仕事に支障が出ない程度なら何回見てもいいだろう。了解でございます。交換日記ならぬ交換メールか。いいなあ、私も誰かとしたいな。正直、私も相手がいればしてみたいわ。ですよね。行ってこい。土井垣を助けてやれ。了解。
れたところで俺が麻酔弾を打ち込む。了解。威嚇弾発射。こんな花見たことない。なんか苦しんでるように見えませんか。確かに攻撃してこないな。だが村からは引き離すぞ。ありがとう。大丈夫だから。この村で一緒に暮らしてる宇宙人と。クリア星人です。いつからなんですか。遠い遠い昔、何百年も前からだと聞いてます。ずっとこの村に住んで私たちを守ってくれています。守る。昔々に隕石が運んできたあの花は、この時期になると定期的に花粉のようなものを撒き散らして、その成分は地球人にとっては大変危険なんですよ。だから先生が吸収して村を守ってくれていて。危険な花なら焼いちまえばいいだろう。焼くとより強烈な毒を発生させるんですよ。先生は会津に連れて行かれるんですか。ヨシイちゃん、誰ですか。僕だよ。僕って。冗談だよね。私は誰なんですか。覚えてないんだって。忘れちゃったんだって。土井垣さん、落ち着いてください。まだ記憶を失ったって決まったわけじゃないですし。先生、どうなんですか。先生、私記憶喪失になっちゃったみたいです。付き合いしてたんですか。いや、そうはっきり言われると照れちゃうんだけど。やっぱり思い出せません。ヨシイちゃんは世界的大発見もしたんだよ。ゲシュートの神を掘り起こして、それがストレスを吸収しちゃってこんなに大きくなっちゃってさ。覚えてません。じゃあ海の番人が蘇っちゃって、それを二人で止めに行ってさ、あの時見た夕日は本当綺麗だったよね。
ごめんなさい。別に記憶が戻らなくてもいいのかなって。どうして？この村素敵だし、もうすぐお祭りがあるんですって。私も準備とか手伝わせてもらおうと思って。まあ先のことはゆっくり考えます。ご飯もいらないほどショックなんですね。そりゃそうだろう。幸せの絶頂から叩き落とされたんだからな。報告してきました。で、キャップの判断は？チームアジだけの秘密にするって。まあ、防衛軍にバレたりいろいろとうるせえかんな。私はキャップがそう判断するって思ってたもん。武蔵、村の人たちに報告に行くぞ。はい。土井垣、頼むな。痩せちゃったら土井垣さんらしくないですよ。はい。吉井さんの心の奥には今でもきっと土井垣さんがいます。たとえ記憶が戻らなくても、恋愛にはいろいろな形があるんですよ。思い思われるだけが恋愛じゃありません。思い出してもらえなくても見守っててあげるっていう素敵な恋の形もあるって私は思います。大丈夫ですか？しっかりしてください。大丈夫だ。そうは見えませんけど。頼みがあるんだ。聞いてくれるか？僕にですか？もう一人の君にだ。分かるんですか？地球を愛する同じ異星人だからな。みんなには内緒ですよ。実はあの花粉を吸収するのはもう限界が近いんだ。この姿を安定させるのもつらい。本来の姿も安定できなくなっている。だから巨大化して暴れたんですか？近いうち必ず同じ状況になる。暴れて村の人たちに悲しい思いをさせたくはないんだ。異星人の僕に優しくしてくれた人たちを傷つけたくはないんだよ。だから次に暴れ出してしまった時は僕のことを。そんなことできません。僕は君の中にいる異星人に頼んでるんだ。そんな頼みにコスモスは力を貸してくれない。体内に溜まったもの取り除く方法はきっとあるはずです。1号から麻酔弾を撃ってみる。その後レーザーラックを発射すれば被害は最小限。僕たちあいつに任せてください。だから皆さん、私たちの安全な場所に。僕は岸岡文樹さんを呼びます。行くぞ。はい。
麻酔弾装填発射。ないだろうけど、前にも言ったんだ。僕がゆかりを守る。絶対に守るって。僕は彼を助けたい。力を貸してくれ。コスモス。あなたを付き合ってるんですか？Yeah!
モスは地球に害のある部分だけを消滅させたんだわ。ありがとう。土井垣さん、あんまり渡しちゃまずいっすよ。よっしゃ、行ってこい土井垣。入った入った。ゴーゴー。よしちゃん、土井垣さん、今日も食べ放題のお店ですからね。また店長さんが悲鳴あげるまでバンバン食べましょうね。今すぐじゃないんだよ。今じゃないんだ。何の話ですか。まだ先の話なんで。先のだから何ですか。まだ先の話なんだけど、僕と結婚して見ちゃったりしてみます。やったー。空には伝説がある。音速の壁を抜け、青き世界に心を奪われ、そこを住処とした者は二度と地上に戻ることはない。ギリワネスが空を駆けるとき、世界は滅びる。次回、ウルトラマンコスモス空の魔女。天空に消えた遠い記憶。